どうも、妖怪ウォッチ専門チャンネルです。今回はデラックス妖怪ウォッチ U の進化キットバージョン E 紹介します。U1、U2 と発売されて、3つ目がこのバージョン E、エンマ大王の仕様になってます。さらに妖怪メダル2枚付属で、2枚ともエンマ大王がこれイラストになっています。早速着せ替えしてみましょうか。まずベルト。よいしょ。このウォッチのカバーもすごいよね。トゲトゲになってます。真っ赤で。よいしょ。映画でも登場したエンマ大王仕様のウォッチ完成。じゃーん。腕につけるとこんな感じです。かっこいいね。このベルトのところにはエンマ大王の王っていう漢字が両サイドついてます。ではですね、付属のメダルでエンマ大王召喚してみます。俺の友達、出てこいエンマ大王妖怪メダル、セットオン。召喚できないっていうパターンか。これ映画と同じやん。マジで。え、なんかめっちゃ想定外。このメダルの裏なんですけど、よく見たら両サイド O っていう漢字がね、書かれてます。普通のメダルとやっぱ違うわ。そして、歌メダルのレッドホット鬼バッカーズ。フレームもこれ紫色。すごい、エンマ大王歌ってたね。レッドホット鬼バッカー。このメダル覚醒前のエンマ大王のメダルなんで、なんか王もこの鎖チェーンで縛られてますもんね。はい、ということで以上、今回はエンマ大王仕様の進化キットバージョン E の紹介でした。